はい、今回はクリア LED シリーズの最新機種 PowerX をご紹介します。サイズは小型水槽から90センチ水槽まで4種類品揃えをしています。一番特徴的なのはこのデザイン、薄さが約8ミリという非常にスタイリッシュなデザインになっておりまして、ライトリフトはつけた状態でも外してガラス蓋の上に直接置いても使える構造になっています。色温度が11000ケルビンという非常に高い数値になっております。クリア感のあるレイアウトが楽しめるのではないかなと思います。さあ、そして肝心な照らされた水槽内の色合いを比較実験しています。これは市販されている各 LED とどのように色合いが違って見えるかという実験なんですが、単に明るいだけではなくて色温度とのバランス、これが非常に大切になります。この2つの LED の比較はですね、左は非常に明るいタイプなんですけれども、右側の色温度8500ケルビンの方がどうでしょうか、緑色が非常に綺麗に見えるということになります。そしてジェクスの人気の LED パワー3、こちらはもともと緑色が濃く見えるということが特徴の LED になっています。そしてパワー X、 こちらはですねパワー3の持っている非常に得意な色合いをさらに強調するようなものになってまして、明るさが非常に明るい、60センチ層ですと全員400ルーメンで飛びますので、色が白っぽく飛びがちなんですけども、どうでしょうか、緑色がしっかりと色濃く出ているのがお分かりなのかなと思います。LED の光それぞれ特徴あるんですが、実際に水槽を照らした時にですねどのように見えるかというのが非常に大切なポイントになると思います。その面ではパワー3、それからパワー X、 緑のレイアウトを見せるには非常に適した LED になっていると思います。ライトの表面も黒の塗装をしております。非常に綺麗な色になっています。